皆さんこんにちは、こんばんは。今回は MMD で利用できるスペクトラムアニメーション作成ツール AT クリエイターを配布します。かなり前に曲に合わせてスペクトラムが動く MMD スペクトラムモデルを複数配布しました。しかしこれは前提条件としてスペクトラムモーションを記録した VMD が必要になります。VMD モーション自体はASV コンブというツールで作成できますが、いろいろと制約があります。スペクトラムモデルに設定されているバンド数が少なかったり、バンド数が豊富にあったとしても、登録できるモーションキーの個数を考慮しなければならなかったりと、いろいろ考えなければなりませんし、考慮した結果スペクトラムバーの動きが遅かったり、今回紹介するツールは、そのようなことは一切忘れてください。このツールは VMD モーションを作るのが面倒だし考えたくもない、ちょっとした演出に使いたいだけ、もっと手軽にできないかと思っている人向けのツールです。スペクトラム対応ステージ不要、スペクトラム対応モデル不要、VMD モーション不要、お気に入りの楽曲だけあれば OK です。まずは何ができるのか、先に結果を見てもらった方が早いですね。ではご覧ください。こんな感じのスペクトラムアニメーションになります。TMX オブジェクトは複数用意してあり、一つ一つは別々のオブジェクトになります。ちょっとした演出になら1つか2つ、例えば既存のステージに追加でスペクトラムアニメーションを追加したりするとか、そのあたりは目的に合わせてご利用ください。それでは早速使い方を説明します。AT クリエイターを起動したら、お気に入りの楽曲を赤枠の中へドラッグ&ドロップしてください。動画ファイルでも音楽ファイルでもどちらでも構いません。音情報が入っていれば OK です。解析処理には時間がかかります。我慢して待ってください。少しカットします。スペクトラム情報の解析が終了したら、まずはアニメーション再生ボタンをクリックしてみてください。再生されましたね。現在設定されている色や選択されているプリセットをもとにアニメーション再生しています。最終的に出力できるアニメーションテクスチャはどのような感じになるのかをここで先に確認することができます。では一旦再生を終了してスペクトラムバーの色やプリセットを変えてみましょう。ご覧の通りスペクトラムバーのメインカラーや余韻カラーはお好きな色に変更できます。ここで気になるのはメインカラーと余韻カラーだと思います。メインカラーは前面で描画される色、余韻カラーは後面で描画される色です。余韻はスペクトラムバーが頂点まで上り詰めた後はゆっくり下へ降りていきます。それでは、プリセットに出動きを確認してみましょう。ご覧いただいた通り、こんな感じになります。スペクトラムバーの色は単色だけではありません。グラデーションカラーに切り替えてみましょう。もちろんグラデーションカラーも細かく色変更できます。それでは、プリセット後、出動きを確認してみましょう。ご覧いただいた通り、こんな感じになります。ちなみにスペクトラムバーの動きは上下分割した鏡面描画にすることもできます。やり方は簡単。チェックボックス、上下分割で鏡面描画を行う。オンにしたら、アニメーション再生、ボタンをクリックしてください。ご覧いただいた通り、こんな感じになります。このツールは、お好きな色、お好きな設定、お好きなプリセットを選択してアニメーション再生で確認する。
気に入った構成になったらアニメーションテクスチャを作成するという流れになります。それではアニメーションテクスチャを作成してみましょう。と、その前にアニメーションテクスチャの解像度を設定してください。動画制作者が良しとする解像度で良いのですが、私が思うには解像度を大きくすればするほど見栄えは良くなりますが、最終的に MMD で使用することになるため、大きすぎるとメモリをかなり消費します。解像度が小さすぎてもジャギーが目立つかもしれません。960、540が無難だと思います。では、アニメーションテクスチャ作成、ボタンをクリックしてください。この処理も時間がかかりますので我慢して待ってください。少しカットします。作成処理が完了しましたら、完了したことを伝えるウィンドウが表示されます。お疲れ様でした。以上が音源を取り込んでからアニメーションテクスチャを作成するまでの流れとなります。今回の配布物には、アニメーションテクスチャを使用した PMX オブジェクトを同梱してあります。この PMX オブジェクトを MMD にロードすれば、先ほど作成したスペクトラムアニメーションを楽しめます。AT クリエイターが起動するフォルダ内に、スペクトラムオブジェというフォルダがあります。このフォルダの中に先ほど作成したアニメーションテクスチャが自動的に格納されます。注意点として、常に上書きで作成されますのでアニメーションテクスチャを複数作成される場合は、フォルダ、スペクトラムオブジェを他の場所へコピーするなどして退避してください。ご覧の通りスペクトラムがアニメーションしてますね。MME のオートルミナスと併用することで見栄えが良くなりますので、ぜひ併用してください。今回は以上となります。使い方の詳細はマニュアルを用意していますのでそちらを読んでください。PMX オブジェクトの種類の説明もしてあります。PMX オブジェクトには毛布を仕込んでありますのでいろいろ試して遊んでみてください。ちなみにこのツールは日本語、英語、中国語に対応しています。ご視聴ありがとうございました。